行こうかな。行く？かかちゃんも行く？すごいこの崖。おお。あ、これラピュタの髪っぽいね。違う。この壁どういうこと？どうなったらこうなるの？展望台。こんにちは。もう足がもつれる。よし、ここ行くよ。行け、ここ行け。行け。いいよ、行って、好きな行け。行け。水が垂れてる。ここだ。本当にいっぱいあるよね。これ行き止まりかな。
大仏。バイバイ、ここは。バイバイ。はあ。もっといいのかな。